ガビ三月の歌李白。ガビ三月半林の秋、影は平京香水に入りて流る。夜清渓を発して三峡に向こう。君を思えども見えず湯州に下る。ガビ山に半月がかかる秋に、月の光が平京港の水に映って流れていく。私は夜のうちに清渓から船を出して三峡へと向かう。君を思っても君は見えず、船は湯州へと下っていく。聖夜詩李白。正前月光を見る。歌合楽はこれ地上の下かと。神戸をあげて三月を望み、神戸を垂れて故郷を思う。寝床に差し込む月の光を見て、地面に降りた下かと疑うほどだ。頭を上げて山に出た月を眺めていると、頭が次第に下がってきてふるさとのことを思っている。高角楼にて毛高年の高陵に行くを送る。李白。故人西の方高角楼を辞し、煙火三月陽州に下る。湖畔の遠影壁空につき、ただ見る長江の天才に流るるを。古くからの友人である毛高年が、西にある高角楼に別れを告げ、春霞の美しい三月に華やかな陽州に下っていく。遥か彼方にポツンと見える火影は青空に飲み込まれ、長江が空の果てに向かって流れていくのだけが見える。つとに白堤城を発す。李白。明日に辞す白堤彩雲の間、千里の光陵一日にして帰る。両岸の遠征泣いて山猿に、慶州すでにすぐ番町の山。早朝美しい朝焼けの雲間にある白堤城に別れを告げ、千里の彼方にある光陵にたった一日で戻る。長江の両岸からは猿の声が途切れることなく、船は軽々と幾重にも重なる山を通り抜けた。